いやー、この間ですね、金曜日にガソリンスタンド寄ったんですよ。ちょうど中東で停戦合意っていうニュースが流れて、まあ3日くらい経った頃でしたかね。さすがにちょっとは安くなってるだろうなーって思いますよね。普通そう思いますよね。これ車に乗る人ならもう誰もが一度はあれって思ったことあるはずです。ところがですよ、電光掲示板を見たらなんと160円。先週と1円も変わってないんですよ。昔、湾岸戦争の時なんかもそうでしたけど、悪いニュースが出ると価格って一瞬で跳ね上がるくせに、良いニュースが出てもこれがまあなかなか下がらない。実はこれ、決してあなたの気のせいとか、ガソリンスタンドが意地悪してるわけじゃ全然ないんです。停戦だ、じゃあ明日からガソリン安くなるぞっていう僕たちの期待は、ある経済の仕組みによって、裏切られるようにできてるんですね。今日はですね、このガソリン価格が下がるのを邪魔してる大きな3つの壁について、一枚一枚その正体を暴いていこうと思います。この仕組みがわかれば、皆さんの給油戦略、今日からガラッと変わりますよ。さて、これが1つ目の壁、在庫のタイムラグです。今日僕たちがガソリンスタンドで入れてるガソリンって、実はですね、だいたい1ヶ月から1ヶ月半くらい前に、その時の高かった原油価格で仕入れたものなんですよ。中東で掘られて、大きいタンカーで運ばれて、日本の製油所でガソリンになって、この旅路にこれだけの時間がかかってるわけです。だから、石油原売り会社としては、まず高く仕入れた在庫を売り切らないと、価格を下げたくても下げられない。これはもうごく自然なビジネスの理屈なんですね。そして二つ目の壁が、経済学の世界では結構有名なこの法則です。価格が上がるときは、もうロケットみたいにビューンと一気に上がる。でも下がるときは羽みたいに、ふわー、ふわーとものすごーくゆっくりしか落ちてこない。この現象、ちゃんと名前までついてるんですよ。これ、世界中のいろんな研究で、価格の上がり方と下がり方が非対称だってことは分かってるんです。ある調査なんかだと、価格が上がるスピードは、下がるスピードのなんと 1.5 倍から2倍も速いっていう結果が出てるんですよ。つまり、値上げの痛みは速攻でやってくるのに、値下げのありがたみはじわじわとしかやってこない。まさにロケットと羽ですよね。じゃあなんでこんなことが起きるのかってことなんですけど、理由は大きく3つですね。1つ目はさっき話した在庫コストの問題。2つ目はライバルとの競争です。周りのガソリンスタンドがまだ高いのに自分だけ先に値下げしたら損しちゃうかもしれないからみんなお互いに様子見になっちゃうんです。そして3つ目が実は僕たち消費者側の問題。値上げには早く入れなきゃって焦るんですけど、値下げには下がったんだ、って意外と慣れちゃう傾向があるんです。そして最後の壁です。これが世界共通の問題に加えて、今の日本が直面している特有の逆風なんですね。ここが今回特に大事なポイントになります。まずは何と言っても円安です。原油ってドルで買うじゃないですか。だから円安はもうダイレクトに輸入コストに跳ね返ってきます。例えば1ドル110円だったのが150円台になるだけで、円で支払う仕入れコストは単純計算で約 35% も上がっちゃうわけです。それから、ちょっとややこしいんですけど、国の政策も絡んできます。政府は価格を抑えるために補助金を出してくれてたんですけど、その額がだんだん減ってきてるんですね。一方で、ガソリン税を一時的になくすトリガー条項っていうのも期待されたんですけど、これも結局凍結されたまま。つまり、値下げにつながるかもしれない政策が別の要因で打ち消されちゃってるんです。これってなんだか右手でアクセル、左手でブレーキを同時に踏んでるようなそんな感じじゃないですか。結果、価格は高いところで止まったままっていう状況が生まれちゃってるんです。さて、ここまでいろいろ理論的な話をしてきましたけど、じゃあ具体的に僕たちの家計にどれくらい響いてるのか、その現実をちょっと見てみましょうか。ズバリこの金額です。42,000円。これ、だいたい普通の家庭が価格がまあまあ安かった2020年と比べて、ガソリン代として1年間に余分に払っているお金の目安です。週に1回50リットル給油する家庭で、リッターあたり35円差がつくと、年間でこれくらいの金額になっちゃうんですね。年間42,000円ってどういうことかというと、
例えば、家族でちょっといいレストランで外食。それが10回分消えちゃってるのと同じなんです。あるいは、お子さんの習い事1年分に相当するかもしれません。ガソリン価格が高いっていうのは、僕たちが知らないうちに生活の中からこれだけの楽しみとか機会とかが奪われてるってことなんですよ。でも、ここで諦める必要は全くありません。どうせ変わらないよって何もしない人と、今日この仕組みをして行動する人。ここから大きな差が生まれます。さあ、この知識をあなたの武器に変えていきましょう。これがですね、さっきの在庫タイムラグを逆手に取った戦略です。まず、原油価格が下がったっていうニュースを見ても焦って満タンにしちゃダメです。ここがポイント。その期間は、そうですね、メーターが3分の1を切ったらちょっとだけ入れるみたいな小分け給油でしのぐんです。そして、1ヶ月から1ヶ月半くらい経って、近所のスタンドの価格が実際に下がり始めた。その瞬間を狙って満タンにする。これが一番賢い給油のタイミングなんです。こうやって給油のタイミングをちょっと意識する。本当にたったそれだけで年間にするとこれぐらいは節約できる可能性があるんですよ。これって知ってるか知らないか、ただそれだけの差なんです。今日皆さんはこの複雑なガソリン価格の仕組み理解しましたよね。これこそが僕たちの家計を守るための一番大事な、そして最初の一歩なんです。世界一の投資家ウォーレン・バフェットもこう言っています。リスクとは自分が何をやっているか分かっていないことから生まれる。まさに今日の話にぴったりだと思いませんか？仕組みがわからないから僕たちは価格の波にただただ振り回されてリスクにさらされちゃうわけです。でももう大丈夫です。あなたは在庫タイムラグを知り、ロケットと羽の法則を知り、日本特有の壁も知りました。もうね、知らない側じゃなくて知ってる側の人間になったんです。これでただのリスクを賢く立ち回るためのチャンスに変えることができるんですよ。さて、次回はさらに話の核心に迫っていきます。じゃあエネルギー価格ってこのまま永遠に上がり続けるのっていうもっと大きな問題ですね。地政学的な視点も交えながらこの構造を徹底的に解剖していきます。今日ガソリン価格の仕組みを知って一つのリスクを手放したあなたならきっと次の話も面白いはずです。その知識を未来のチャンスに変える番ですよ。